さあ今週も始まりました大人の放課後トークセド、本日はですね、ゲストなしで、この番組のメイン MC である私島袋ひろゆきと、土屋誠一と小川きわむでの3人でお送りしたいと思います。というのもですね、いよいよこの番組半年目に突入しましてですね、なるほど、はい、でまあ折しも、今年も半分を折り返しとっくに終わって7月に入り、まあ下半期といいますか、後半に入っているわけなんですけれども、ということで番組も合わせてタイミングいいということで半年目なので番組も振り返りつつ、まあ沖縄そして那覇、まあ日本世界と、何があったのかっていうのを軽くですね振り返ってみてもいいのかなということで、本日は、この3人で、反省会を含めそうですねやっていきたいと思います、はい、まあぶっちゃけ、まあ、つなぎ番組なんですけどねいやいやそんなことないでしょ今ね、これマジで言いますけど、あのゲスト出演待ちですよ。ああ、それはね、あの事実、はい、ね、そうなんです、あの、ね、あのありがたいことにですね、ゲストにあの断るのが大変、あのバッサバッサと今切っておりました、ね、ありがとうございますって、ね、はい、いやこれマジで、マジで、あのちゃんと全部あの本当に申し訳ないんですけどお断りさせていただくケースもあるんですが、なるほど、偉そうなんですけどね、うん、ケースもあるんですが、あのちゃんと全部入れようと思ったらね、もう年内埋まりますよ。おさすがですねすごいね、はい、うん、そうなんですよ。でまあこちらからお願いしたいけれども、うん、ちょっとタイミング見計らってというか、うん、どこで来てもらえるかなっていうのを見計らってるのも含めたらですね、うん、まあ来年ぐらい埋まるんじゃないですか、うん、なるほどね、はい、うん、まあつなぎなんだけどね違います、まあ、どこまでこうね突っ込んでいいのか的なね、まあまあまあ、いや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 、そうなんですよ。でもちゃんとなんかいろいろありましたけれども、まあ僕らも割と頑張ったんじゃないですか今からね、自分自身的にね、疲れ的な感じで、そうそうそう、いろいろあったことは間違いない、ね、はい、自画自賛、まあ主に僕がいなくなったことが原因だと思うんですけど、そうね、あれは一応熱かったよね、ネタ的には面白かったけど、面白かった、まあでもあんま笑ってくれなかったですよ、ね、いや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 、事実いや、どこまでギャグなのかも分かんなかったお前ほんとふざけんなよみたいな空気がすげえ流れてましたから、ね、そんなことないよ別に、はい、大人げないなと思ったりもしたんですけど、まあまあ、それも含めてね、反省会的なね、はい、はい、そんなわけで半年振り返ってなんですが、なんか印象的な回とか、まあ、もちろん自分が出演していてもしていなくても結構なんですが、なんかありましたか、土屋さんの方から。そうだね、印象的な回、はい、あ、まあ、第1回が、ね、まあ、最近ちょっととんとご無沙汰の熊本弘之さんがですね一応レギュラー MC あ、ちなみに、ね、あ、忘れてた、これ後で話しますけど、うん、8月1回来るんですよ、あ、8月、ね、久々の熊本弘之降臨、はい、毎月、あ、毎月じゃなくてレギュラー降臨ってなんでみたいな俺この場所で一緒になったことないそうだよね、そうですよね、うん、そうそうそう、で2月連続で来るので、うん、もうちょっとどうにか出してくれみたいな感じなんですよ、熊本さん、それはそうだよね、だからソロで出てもらおうかいいですね、全振り的なさらします熊本会ちょっと違う、あ、熊本さん申し訳ないんだけど今日一人会なんでよろしくお願いしますいやいや、むしろ、いや、おもそも喋ってもらおうと思ってみたいなさ、なるほどね、そういう会をね、でしかもなんか熊本さんはですね、最近どっかで吹っ切ったのか分からないんですけど、そのトゲトゲしいツイートとかをですね、うん、かなりされているので、あ、本当？沖縄に対して思うところがかなり今強めに出てると思います。あらあら、じゃあちょうどいいかもしれないね、はい、まあ、少しずつ扱いにくい人になりつつあるというですねなんかでも最近インスタグラム始めてたよ、あの人。あのね、うん、そうなんですよだからなんかちょっと関係してんのかな、分かんないけど、あ、息抜き的に。それは関係してるかは分からないんですけれど、その例えばですね、まあ、ちょっとあのずうずうしく言うと、僕とかと付き合いが出てからですね、はいはい、そういうリア充サイドにすり寄り始めてるんですよ熊本さんは。いや、てか別に熊本さん普通にさ、ご結婚なさってるでさ、お子さんもいるし、リア充、まあ、リア充なんですよ、リア充、僕とかリア充、デフォルトでリア充、小川さんとか僕なんかよりよっぽどリア充なんですけれど確かにね。でもね、小川さんなんかあれですよ、合コンとかいまだに行く感じですからね。あ、まあまあそれでしょうね。っていうか自らこう、ね、そう作った、仕掛けるって、ね、組織するみたいな、はい、うん、いつも誘ってるけど、なんかいつもタイミング悪くて、俺明日帰るんですよみたいな、この人。そうなんですね、なかなか、はい、僕ちなみにあれですよ、合コンは行きますからね。いやいや、そう、それ2、3回声かけて2、3回断られてるそんな、それはしょうがないですよ、はい、
まあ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 、またやりましょう。そうなんです。僕今からじゃないか、明日朝一また東京ですから。そうだよね、はい、大変です。そうなんです。まあいろいろあるんですけれども、うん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 、まあちょっとざっと見るとですね、うん、まあそう熊本さんがいる回からで、まあ、前半ちょっとあのグスクロックっていうフェスに僕が関わってた時もあったんで、うん、ね、あね、はい、まさかの中止ね、そうですね、ショッキングだったね、あれはね、ショッキングですよ、本当にね、はい、魂さんの魂は大丈夫だろうかみたいな。そうですね、うちの準レギュラーである、はい、遠山隆文、魂こと遠山隆文さんにこの間、あの、うん、FM 那覇の昼間の番組にゲストで呼ばれてるらしいんですよ、魂さんが、うん、ちょっとうちの準レギュラーに俺を通さずに何言ってんですかって言ったら、うん、苦笑いしてましたね準レギュラーってみたいなちょっと嫌そうです実は魂さんうちに来るの嫌なのかも。あ、そうだまあそんなことはないですよ、仲良くやっておりますが、はい、で、そうですね、音楽週間みたいなものがあったりとかですね、新垣裕子さんに来てもらったりとかですね、うんうん、そうね、はい、うん、であとまああれですね、僕個人的にまあどの回も印象深いんですが、土屋さんと僕というですね文系男子2人がはしゃいでた回というのであれば、ボーダーインクのキナさんが来た時ですね、あれ面白かった、ね、あれ楽しかったですね、あ、文系的には、ね、文系男子的には、ねね、本好き少年少女としては誰も少年でも少女じゃないけど、ね、はいね、みんなもう盛り上がらざるを得ないみたいなね、はい、うん、そんなこともありで、小川さんとですね、そのポキナワというあれは団体と言っていいんでしょうか、うん、を主催されている福田さんと2人でお話ししてもらった回とかですね、ありましたね、はい、初沢ありさんにも来てもらったんですよね、実は、あったね、はい、そういうこともあったんですね、うん、小松利健さんとかね、あ、小松利健さん回は、あ、濃かったね、あれはちょっと大事な回だったなくて、はい、ね、そのなんていうんですか、この大人の放課後ストークスレッドというのはですね、まあ社会問題とかカルチャーとかいろいろあるけれども、そこに分断を作らずに断絶させずにブリッジをかけた上でいろんなポジティブな話も含め、まあ、なんだろう、帰り見なきゃいけないところはちゃんと帰り見てですね、まあ、新しい時代に向けて提言だったりとか疑問を呈したりもあるかもしれないんですが、そういうことをしていくつもりなので、あの、そういう意味では小松利健さんの回というのは非常に重要だったんじゃない、意味のあるものだったんじゃないかなと思います。今でも思いますね、あれは。まあ、福島と沖縄っていうのはその似たような問題を抱えていて、もちろんいろいろな状況があるので、うん、その一緒に語れない部分もあるにはあるんですが、やはり似たような部分、ちょっと中央に対して地方が切り捨てられていく構図っていう中で、うん、その置かれている部分っていうのもあるので、うん、はい、また小松さんお越しいただきたいですね、ぜひね、はい、うん、その時は僕も参加させてもちろんです、もちろんです。あとね、あれだよ、なんかあのね、この番組あの YouTube にアーカイブされてるわけですが、再生回数割とまあね、番組始まった頃はまあ珍しかったのが結構いろいろ見てくれたのですが、はい、継続して見てくださってる方ももちろんいるんですけども、はい、結構多いのはね、山内雅也さんって、そうですね、琉球古典音楽の歌三線の方に今ゲストで来てもらった時の、うん、結構ね再生回数多いんだよね、うん、やっぱり、うん、やっぱね、うん、本物感があって、本物感があって、はい、もちろんそれも本物だからね、本物感ももちろん あるし、うん、もうあるんですが、あの時実は僕残念ながらいないんですね、そうそうそう、はい、東京でキャッキャしてたんですけど、うん、キャッキャしてたんだ、そうそうそう、東京にいる時は僕大体キャッキャしてたんですけど、はい、うん、やっぱりその沖縄の方々がですね、いかにその、まあ、先人を含めた文化に対して敬意を持っているのかっていうのと、うん、あと僕たちがそれを引き継げていないっていうところに対するジレンマみたいなものを感じましたね。あー、はい、そうか。特に古典っていうのは民謡が僕たちの身近にあって、うん、例えば国際通りを歩いていれば、ね、多少デフォルメされていたとしても、うん、デフォルトがかかっていても、うん、まあ、民謡にはまあまあ触れるんですね、うん、ただ古典っていうのはなかなか結婚式の、うん、じゃあカジャーデ風ですね、そう、カギアデ風とか、カジャーデ風止まりになっちゃうね、大体なんですね、うん、一般的には、うん、なのでそういう部分で僕もあります、じくじたる思いがあるんですね、なぜ僕は古典を知ることができてこなかったのかっていう、うん、まあ、もちろん学ぶつもりもこれからありますけれど、ただ時間は有限で、うん、なのでっていうのを山内さんの回を放送を見ていて僕はちょっと思った部分でもありましたね、うん、はい、そうそうそう、まあ、でそこからちょっと、うん、見た目とかもかっこよかったしね、彼はね、あの人ね、うん、マゲヒラ君とかもよかったよね、ちょっと色物的色物習慣みたいなのがちょっと僕が担当した感じになってますけど、そうですね、
あのちょっと山内さんの話なんですけど、はいはい、す山内さん語り口もですねすごいソフトでね、ソフトで朴とつ、ね、と言いますか、そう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 、はい、上品なんですよ。インテリ、そう上品、はい、そう、僕たちの普段のようなですね、ちょっと世俗にまみれたような感じのね、このチンピラ、チンピラ、そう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 、語りと違う、ガラッと変わりましたよね、うん、彼が空気がピンとしてました、そうなんだ、本当に清冽な空気が流れていましたね、すごいなと思ったよ、はい、でそこからちょっとエンタメに傾いてですね、マゲヒレさんに来ていただいたり、ドサンコ室田さんに来ていただいたり、これは小川さん案件ですね、小川さんマターで、そうですね、うん、やらせてもらいました、はい、来てもらって、あと山城千佳子さんですね、もう今飛ぶ鳥を落とす勢いの、はい、最高でしたよ山城さん、まあ、土屋さんの盟友でもありますし、うんうん、まあ何かにつけ山城さんとは絡んでいきますし、来ていただくこともあるでしょう、まあね、あの荒垣ひろ子さんのあのなんだ、ナライブさんプラスの最近来てるのかな、ね、ちょっと分かんないけど、ナライブさんプラス最近来てますか、山城千佳子さん、ああ、まあ、でも先週は出なかったとかそういうレベルなわけですねでもまあ、ね、まあまあ、ほぼレギュラー化してるわけね、そうなんですよね、なんかあれですよ、あのお二人はですね、うちの番組の打ち上げで知り合ってですね、あ、そうだよ、そこから急速に距離を縮めて、そうそうそう、なんか、あ、そうなんだ、はい、それからなんかメイトみたいな感じになってますけど、そうそう、なんか女子二人でキャッキャやってた、そうなんですよ、ムカつくん、はい、あれも混ぜてほしいみたいな、一つも嘘つけあれも一つのですね、スレッドが交差点になってですね、文化と文化を結びつけたわけですよ、まあね、スレッドが発生、偉大な番組ですよ、うちの番組は、そうですね、いや、その意味ではそうですね、素晴らしい、一つカルチャーを作りましたからね、実際に、確かに、はい、まあそこで、あと那覇市議選のですね、まあこれはもう意欲的なね、挑戦、チャレンジャブルな企画でしたよね、なかなか熱い回だったね、はい、あれだから事故ったの僕だけじゃないかっていう話もあるんですけどねいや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 、うん、あ、そう、僕いなかったからね、あの時ね、そうです、今いましたけどね、AD さん、AD さんがですね、はい、いやいやいや、ここぞとばかりなんか無茶ななんかこう出してましたよね、いやいや、影山、いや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 、知らないな、何のことな、影穴的にいたわけですけれども、まあ、こう振り返ってみるといろいろやってますね、うん、最近も直木屋さん、カチンバさんに来てもらったり、もうつい最近ですが、先週は特艦小僧のお二人に来ていただいたりですね、ねえ、もう最高でしたね、最高だったね、あの人たちの知識が素晴らしかったな、いや、あれはちょっと楽しかったですね、うん、まあ、っていうか楽し、こうか振り返ると楽しくない回がほぼないですね、いや、でもやっぱ大切な、うん、あの島君の盟友のね、浦崎智之くんを忘れちゃいけないんじゃない、ね、浦崎智之さんもそうですね、そうだね、はい、智之またちょっとですね、かなり強烈だったな、智之そのうち来ると思います、うんうん、はい、なぜかというとですね、オファーがかかってまして、智之とは別の人から、おお、なるほど、その時にぜひ浦崎さんも呼んでほしいって言われて、おお、そうだ、はい、なるほど、なのでキーパーソンになれてたわけですね、年内どっかで、うんうんうん、いや、彼はですねキーパーソンだったりするんですよ、もうすでに、あ、もうすでに、ね、本当にそう、はい、まあ、そうだよね、あの今 チームラボがですね、チームラボさんの方が、うん、そうそうそう、そうですよね、浦崎君関係してるよね、はい、沖縄で展示会というか開催中なんですけれども、うん、あそこにも絡んでたりするので、君は一体何者なんだという感じもあ あるんですが、うん、はい、そんなわけでこういう番組、まあそうですね、魂さんもよく来てくださりますし、実は来週8月1日は遠山貴文さん、魂さんが、ライブ直前ということでまたお越しいただくんですけれども、うん、はい、そんな感じですね。さあ、そんなわけで番組としてはこういう感じなんですけれども、前半、今年前半を振り返ってですね、那覇を中心に、沖縄を中心に、何かお二人は気になったこととかありましたか？まずは土屋さん。まあ、あの、まあ、結局番組来てもらったのもそれの、まあ、プロモーションというのがあったんですが、まあ、あの9年ぶりに山城千佳子さんがあの沖縄で個展をやったと、まあ、一応私あの何でもあの自分の説明しますが、一応美術の関係者なので、まあ、美術の関係者というかですね、はい、ま、枕言葉みたいな、ね、自分のアイデンティティーをこと忘れないように元に一応戻すと、はい、あの、うん、あの、まあ、その関係でいうと、やっぱ山城千佳子さんの9年ぶりの個展が、まあ、ちょっとやっぱりね、凱旋感ありましたね。凱旋で住んでんだけどさ、そうですね、ずっといるんですよ、ここが山城さんのいいところなんだけどね、うん、あの、まあ、つまりだから逆輸入的に評価されたんですよね、山城千佳子さんは、まあ、それもあるし、一回外に出て、要するにだからそれこそ9年前の時まではまだ要するに発表するたびにこうなんかズタボロになって、うん、ボロクソに言われて、うん、みたいなね、はいはい、感じだったんだけど、うん、まあ、だから見る側 のやっぱりだからあのリテラシーも上がってきたってこともま あるだろうし、うん、やっぱり彼女自身の作品がステージ上がったってこともあるだろうし、はいはいはい、うん、なんかね、あの、なんか一周回ったんだなっていう、ね、感じがしましたね。
だからそれがね、うん、はい、僕は大きかったかな。土屋さんのね、感慨深さも伝わってきましたよね、うん、なんか昔から知ってて今こんなに偉大になって的な、うん、いやなんかさ、いやそういうので僕さ、なんかあのね、関係ない人の手になんかなうっかり泣いちゃったことあってさ、うん、でさ俺泣いてんのにさ、土屋くんなんで怒ってんのって言われたすごいキャラですね。デフォルト怒ってるというふうにさ思われてるからさ、まあまあそれはそれで面白いけどそれは山城さんの話じゃないですけど、僕なんかね、感極まってんの、怒ってるのかな、だってねこれ本当すみません、あのお聞きの皆さん申し訳ないんですけど、土屋さんのツイート見てるとですね、確かにね、なんで今爆裂してるよね。土屋さんこれなんで喧嘩売ったんだろうみたいな。ああ、そうそうそう。なんでこのタイミングで喧嘩売ってんの、激しいものがありますよね。あの家出てくる前もちょっと一つちょっと喧嘩のメール、あの喧嘩メールを送って、はい、拝見、ね、あの怒りの連追は拝見しましたよ。僕土屋さんのあれ見るのすごい楽しみでですね、今日は誰に喧嘩を売ってるんだろうみたいな。日課みたいになってます、ね。日課みたいになってます。寝る前に土屋チェックをしてから。あ、なるほど。はい、休みにつくというですね。そんなことはないんですけど、はい、まあそんなわけで、はい、引き続き続いて小川さん何か。そうですね、まあいろいろあったんですけど、僕はもう旅好きということもあってですね、ピーチが那覇バンコク就航したんですよ。あ、そうですね、2月、はいはいはい、結構すごいことで考えられないことだったんです今まではね。あの台湾とかあのソウルは結構出てたんですけど、うんうん、ピーチは割と LCC の中では勝ち組で、結構こういう、あんまり見込めない路線的にこう再三見込めないんじゃないかっていうことも結構成功させてきたところがあるんですね、うんうん、だから今回もこう結構この7月8月に、ペアカップル割引とかいうので、はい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 、ね、1人4000円で、まあ、2人8000円っていうすごいことをやって、これも本当考えられないですよ少し前では。僕もたまたまちょっと行けなかったんですけど、うん、ちょっとこれが個人的にはねすごく大きなことで、今まで香港止まりだった、ピーチも香港止まりだったんです、さらにその先に行けるっていう、まあ、ちょっとアジアがすごく近くなったなっていう、なんか新しい時代が開けてる感じがすごいしましたね、この件に関しては、うん、あれすごいんですよね、うん、なんかその前にですね、カップル割の前にも何月ぐらいだったっけな、友達がタイに住んでいて、うん、で彼からこういうの今やってるよみたいななんだかんだ連絡が来るんですけど、うん、往復3000円のチケットとかあったんですよ。まあ、あれはさすがに瞬殺でもう一瞬で売り切れて取れなかったんですけど、3000円ってすごいよね。3000円だったら捨ててもいいから取ろうかなと思うじゃないですか、ね、本当にそうだよね。まあでも取れなかったんですけどね、うんうん、まあ、そういうのやっててピーチはね結構今後沖縄の、ね、応援したいよね、すごく。その沖縄の観光地としてのあり方じゃないですけど、うん、そのなんていうんですか、どことつながるかっていうのは非常に重要なことなので、あとタイ今すげえ元気なんで、特にバンコクが、ね、はい、そうですよね、そうですよね。なので、まあちょっと沖縄をね、また東南アジア方面いろいろつながりが膨らんでいくんじゃないかという期待もできますよね。全くその通りでですね、はい、なんか僕ねここ半年で思ったこと、僕喋り上手くなりました。さすがにまあね、なんか最近回せるなっていう気がねもう突っ込めないっていうかね、そこまで来ましたか。あんまり褒めてくれないから誰も。まあでもそうか、でも前から上手いかったんじゃないのっていう、なんか変な褒め方をしてみても。でもやっぱ第1回とか見てると、うん、土屋さんももちろんそうなんですけど、うん、みんな上手くなってますよ今。いや緊張してたよね。緊張してましたね。いやだって君が失踪してる間にさ、まあ、確かにね、研鑽しなければいけなかったからね。僕がメイン MC だったのに、ね、ありえない。土屋さんはね、ハンドはあれ、あのおかげでね、話がゆっくりになりましたよ。なった、ね、聞きやすくなりました。なったなった、うん、マジでなったなった。そうですね、ね、よし足あるよね。あ、だからそろそろですね、あの前から再三言ってるんですけれども、スポンサーですか。いや、そのスポンサーもそうなんですよ。でもね、僕ね、これ結構スポンサーネタで言ってるだけで、あんまり本当はね、つかなくていいと思ってるんですよ。そうなんだ。そうなんです。まあ、ついてくれる、その、敬意な方々がいらっしゃったら、まあ、ね、本当にありがたくお受けしますけれども、うんうん、まあ、割とね、沖縄県内でもスレスレのところを話したりもしてる番組なのかなと思ったりするので、うんうんうん、ご迷惑をおかけすることも、もしかしたら出てくる可能性もあるので、それを考えたらですね、自由にやってた方がいいんじゃないかっていう気もするんですけれどもね。うんうん、まあ、それを許してくれてる、まあ、学によりますね。大人のなんか本気のコメントを発して、これぐらいでちょっとスポンサー移行にあのすれますみたいな、はい、まあ、でもオリを狙ってるのは結構すごいですけどね。一番狙ってるじゃんみたいな。まあまあごめんなさい、それで、オリオンビールに、はい、
僕ら目配せよくしてるじゃないですか、うんうん、来るわけないですから、ね、いや分かってるっていうか知ってるけど、ね、まあ、でも万が一オリオンビールさんがじゃあ、まあ、じゃあせめて現物支給でもってね、そうですね、スポンサーついてくださったとしても、はいはい、あのオリオンビールをさディスったらさ、あの県民全県民って聞きますから、ね、そうですね、まあそもそもオリオン、なんていうんですか、僕ね県内の企業とかでいろいろ思うところありますよ、うん、個別で、うん、この企業なって思うことももちろんあるんですけれど、オリオンさんは特にないですね、うん、こう真面目に、まあそうだね、はい、うん、健全経営されてますし、うん、まあもちろん何も問題がないかっていうと、うん、その僕個人の意見としてではなく、うん、まあ会社として何も問題がないかといえばそうでもないとは思うんですけれども、もちろん、うん、それはでもですね、まあ僕らからすると考えてもしょうがないというこ、うん、という部分もありますし、うん、本当に素晴らしい企業だなと思いますし、前に一度話した覚えがあるんですけれども、その物理的な面からそのある種のエスニックグループ、あ、なんて言えばいいんですか、集合体みたいなのができるっていうことがあってですね、沖縄の場合それがオリオンビールさんがですね、うん、軸になっている部分も多大にありまして、はい、沖縄のアイデンティティみたいなものを担保する一つの、まあ、象徴的なね、はい、物理的な面からの象徴ではあると思いますね、オリオンビールさんは、ね、はい、アイコンではありますよね、確かにね、そうですね、まあ、それに関連してと言いますか、その、まあ、こんなね好き勝手なことを話をさせてもらっている FM 那覇さんに感謝でってことですよ、まあそうですね、で、はい、今ちょうど担当がいないっていう、ね、いいんですいいんです、はい、いらっしゃいますか、うん、いるね、あの国吉君といううちの番組をメインでやってくれているスタッフの方がいるんですけど、うん、彼は編集とかするのでじっくり聞かないといけないんです、いずれ、うんうん、そりゃそうだね、はい、そうそう、ね、なので言っとけば後で聞いてくれるんです、あ、ね、後で聞いたらね号泣みたいな、一人で号泣みたいな、こっそり、はい、編集しながら号泣みたいな、土屋さんと違って本当に泣いてるように見えますからね彼は、そうね、国吉くん泣いてるの怒ってないな、そうそういつも泣いてる、もしかしたら逆に、なんかちょっと悲しそうなねあの佇まいがいいよね国吉くんは、いやでもね土屋さんのね怒りキャラはもう確立されていて、うん、みんなそれをにこやかに見守っているのでもういいんじゃないですか、まあまあ、だ逆に丸くなっちゃったんじゃないですか感もちょっとあるよね、そうですよ、そうです、あ、なんかもっとやっぱこう、まあ、レイジアゲインストな感じで言ってもらってもいい気もするんですけど、いや違う、いやほらラジオだからさこれさまあね、聴衆に向かってね、ここでさすが怒んないよそっか、うん、いやでもや、ね、ラジオでガチ切れとかさマジやばい、いや土屋さんならいや俺ありだと思うんだけどね、いやないでしょラジオでガチ切れラジオってか YouTube でガチ切れみたいなでも今そういう文化って途絶えたじゃないですか、うんうん、電波の上でそう、ね、怒って帰るとか、うん、昔西部マンがやったりとか ね、うん、そうね、大島渚とかね、大島渚がやったりとか、うん、あったわけですよ、確かに、ああいうのはあ、たとえプロレスだとしてもパフォーマンスだとしてもあってもいいとは思うんですけど ね、まあ、土屋さんなんか本当に島袋に切れた回とかやりましょうか、うん僕用意してきますよ土屋さん怒りそうなの俺間に入るのかなその時まあ熊本さん、一回そのまま男女で上がる可能性があった回はあったけどねいやだから突然あの失踪から帰ってきた時でしょそうそうそう土屋さん無言から入ったからねあの時ねそうですねすごいやばい、やばいこれちょっとやばいぞっていう結構やばいね僕はねちょっと間にいながらやばいちょっと どうしようかなっていう感じがありましたけどねまあそんなこともありながら仲良くワイワイ半年間続いたわけでまた今後もこういう話をですね続けていけたらいいなと思います。で僕ちょっと前半気になったことと言いますか、やっぱりですね、なんだろう、これはちょっと後半につなげる話にしたいんですけれども、沖縄のポジションみたいなところがやっぱり日々悪くなっているなっていうのを東京にいても沖縄にいても実感として感じますね。その中でメンタルの問題として沖縄県民が今ものすごく揺らいでしまっているわけですね。対本土なのか、なんだろうな、打ち当たりという言葉が沖縄にはありますが、自分たち自身に対してなのか、何か自信を失い、自分たちが存在している根拠みたいなものを失いですね、すごく沖縄の存在、まあアイデンティティっていう言葉を僕はあまり前面に打ち出したくないというか、こと沖縄においてはアイデンティティという言葉はもろ刃の剣になりつつあるので、まあなりきっているので、あのあまりその言葉を好んで使おうとは思わないんですけれども、とはいえアイデンティティっていうのは存在するわけです、そこは否定できない。
という中で沖縄県民のアイデンティティとはそもそも何だったのかみたいなところにまで来てしまっているのかなという気はしていてですね、うん、それが今年の前半一番気になったことですね、はい、これでもどうなんですかね、いや確かにだからまあ言ってる趣旨は分かるんですが、アイデンティティの危機あというかさ、だから要するに自信がなくなってるのか、うん、でもさもう一方でね、だからまあその部分はそれは結構昔から、まあ、結構いろいろな局面ではあったことだと思うんだけども、はい、自信がなくなるっていうか一体何していいか分かんなくなってるっていうのが多分、そうですね、うんうん、そっちとか近いのかなっていう、ね、あニュアンスとしてはそうですね、うん、いやまさにおっしゃる通りで、うん、例えば閉塞感みたいなものっていうのはこれ時代の閉塞感って常に各時代言われていることなので、うん、特に今だけってことでももちろんないんですけれども、うん、ただ時代の当事者としての僕らは常にそういうものを背負っているわけですよ、うん、の中で今沖縄をどうにか変えていこうとか良くしていこうとか、まあ、変える必要はないかもしれないですよ、その良くしていこうという中でそのどこをどう変えていこうかみたいな、どこをどう改善していこうかみたいな時にですね結構立ちすくんでしまうんですね、うん、何をどうすればいいのか、どこに立ち向かえばいいのか、何が今問題なのかっていうのがちょっと分からなくなってしまっている、うん、そしてそもそも問題として、うん、だから確かに沖縄抑止を、まあ、だからそれは、まあうん、まあまあ差し当たりじゃあ、まあ、これまあ中でやってる番組なんで、うんまあ、沖縄抑止をそれ僕も同意、全く同意ですよ、はい、抑止したい、はい、だけどでもじゃあ良くするってそもそも何、うん、っていうふうになるとさ、まあ、そもそも悪いのかっていう話もありますし、ね、悪いのかっていうこともあるし、うんうん、良くしたい時のさビジョンっていうのが自分でもやっぱりねあんまりよく分かんない部分では正直ある、ね、そうなんですよ、うん、要するに個別的な局面でいやこれはやった方がいいだろうとか、うん、やんない方がいいだろうってことは分かるんだけども、こうあってほしいっていうさ、うん、やっぱりだから、まあ、グランドビジョンってことだと思うんですけども、うんうん、それがやっぱり描きづらくなってるなっていうのは、ね、そうですね、思う。はい、なんか僕は沖縄とかポジティブキャンペーン沖縄っていうのやってて思うんですけど、その、まあ、地域的な考え方の違いっていうのもあるし、あとは結構その年齢間世代間で この価値観の違いみたいなのを結構感じるんですよ ね、うん、そうですね沖縄って、はい、だからその本当に誰一人とってもこう、まあ、全然違くはないんですけど、うん、ちょっと微妙に結構違くて、うん沖縄の人同士で話してても結局こうまとまらないようなことがあってっていうことは結局黙っちゃうしかないのかなっていうのをなんか見出して、結局こう本質的なところには話し合って何かをしようっていうような感じがちょっとしないっていう局面はね結構見るんですよ。そうです、ね、僕の印象ですけど、あくまでいやおっしゃる通りだと思います。で特に、まあ、いくつかタームがありますよね。戦後そもそも戦争を体験された方、うんうんうん、で戦後すぐの時代を生きられた方、うん、で復帰前後の話もありますし、うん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 、で2000年代問題もありますよね、うんうんうん、でここに来ての、辺野古新基地移設、うんうんうん、普天間基地移設問題ですね、の問題もあっていくつかタームがあるとは思います、うんうん、その中で、まあ、僕らはどっちかっていうと戦後復帰世代と言われる世代なんですけれども、うんうんうん、そうですね、はい、うん、そのまあやや戦争の匂いがまだする時代の沖縄を知ってるんですね、うんうん、僕は沖縄出身なので、うんうんうん、子供の頃はそのいわゆるなんだろうな、まあ、今みたいにこんなビルなんてある時代じゃないですよ決して、うんうん、でいろいろなものが整備される前であり、うんうん、その国道でさえ砂利道だったりするような時代でまだ、うんうんはい、そんな時代僕は子供の頃を過ごしたんですけれど、一気に変わってきたのはやっぱり1990年代の沖縄ブームの後でしょうね。そこからそのいわゆるその本土への同化みたいなところも加速度的に進んでですね、うんうん、でそのあの辺りの時代を境目に世代間の話で言うんであれば大きくなってるのかなっていう感じはなんとなくありますね。はい、まあでもなんかやっぱりその話で言うと、はい、まあ、今年ねこの番組始まる前に何かあったかなっていう、はい、音楽をかける時間がなんかなくなりそうな勢いだけども、あ、まあでもちょっと一曲聴きたいんですよね。本当ですか、はい、じゃあちょっと一曲、じゃあ後半に行く前に一曲挟みましょうか、うん、そうですね、はい、この曲はですね最近ちょっと僕取材をさせてもらってインタビューをさせてもらってですね、すごく印象に残った曲だったんですけれども、前にですね何かの番組の時にコーネリアスの曲をちょっと紹介させてもらってですね、うん、これは素晴らしいなっていう、うん、ちょっと日本のポップスというか
音楽の文明が変わったんじゃないかみたいなあの評論もあったんですけれども、同じような感想を持ったというか、衝撃を受けたんですけども、クラムボン、新アルバムですね、モメント EP2 の方からレーゼンデートルです。
はい、お届けしたのはクラムボンニューアルバムモメント EP2 からレーゾンデートルでした。先ほどですね、うん、ちょっとポップ日本のポップスといいますか、音楽の進化をしているという話をしたんですけれども、クラムボンこの曲ももちろんレーゾンデートルもすごくいい曲なんですけれども、それを如実に示しているのは実はこの曲のアルバムの1枚目なんですね、1曲目なんですね、うんうん、でもなぜあえてレーゾンデートルを選んだかというとですね、話している中でアイデンティティの話がさっき出たので存在理由だよね、はい、レーゾンデートルというのは存在理由という意味なので、ちょっと気まぐれにこの曲にしてみました。なるほど、当ててきたね、うん、そうなんです、うん、楽しくなってきましたそうなんですよ、まあ、うん、それで話の続きといいますか、その沖縄の地震みたいなものが失われたりとか、うん、その存在理由みたいなものがもしかしたら揺らいだりしているかもしれない中で、うん、僕はやっぱり音楽の力を信じていきたいなとずっと思っていまして、うん、文化の力ですよね、うん、とりわけ僕はその音楽業界と、まあ、関わりが全くないわけでもなくというか、仕事がちょっと最近多めになってきたので、うん、オフトーク中も少し話したんですけど、うんうん、東京の方でも沖縄の方でも少しずつ音楽の仕事が増えていて、これは僕狙ってやってたんですけど、音楽の仕事ずっとやりたくて、うんうんうん、最近ようやくそこに絡みつつあって嬉しいんですけど、おめでとうございます、はい、そんな中ありがとうございますそんな中ですね、はい、僕はやっぱり何か軸になるものみたいなものを常に探しているような気がします。僕自身もそうですが、沖縄県民もみんなそうなんですけれども、うん、そんな中ですね、今年の前半大きな動きとしてですね、比嘉大吾さんが、はい、ボクシングの比嘉大吾選手がですね、世界チャンピオンになったわけですよ。素晴らしいことですよね。あれは素晴らしいですね、うん、で結構さっき土屋さんとも話した、番組前に話したんですが、どれぐらい沖縄の中でその若者たちに当たったのか、うん、あの出来事が、うん、というところで言うと、まあ、あくまでもツイッターベースでの話でしかもなくて申し訳ないんですが、かなり盛り上がってたんですね、うん、特に、まあ、日本人盛り上がってたんですよ、もちろん、うんうんうん、やっぱり日本人ボクシング好きですね、うんうん、はい、大好きなんですけれど、うんうんうん、その中でもその沖縄、まあ、ちょっと検索の仕方で、うん、沖縄に絞って検索をしたらですね、うんうん、かなり日本全国そうですが、特に沖縄県民の盛り上がり方は尋常じゃなくてですね、はい、やっぱりそういうのを求めているんだろうなっていうのを若干感じたんですね、うんうん、はい、なんか無理にその社会問題とか政治の問題とかにそのスポーツを結びつけるつもりは一切ないんですが、うん、やっぱりどこかで失われたものをどこかで補おうとする気持ちみたいなのが働いてたのは少し感じましたね、うんうん、25年ぶりだもんね、世界チャンピオン。そうですね、それはやっぱり、はい、ね、長いというかね、浜、まあ、田剛さん、まあ、スポーツはさ、だからまあね、控えている東京オリンピック、まあ、が、まあ、ね、まあ、典型的なようにね、うん、だからまあ、ある種のさ、だからまあ政治装置として、ね、うん、いや、あんなまあ危険なのであるというような考え方っていうのはまああるわけだけども、うん、まあ、でももう一方ではね、やっぱり一番すごい分かりやすいね、あのヒーローとしてね、うん、まあ、だからこれヒーローで、ヒーローインの場合もあるだろうけれども、うんうん、としてやっぱり働くっていうのはさ、今でもあんまそうなんだなっていう、うんうんうん、それは大きくあると思うんですよ。でそのもう一つ比嘉大吾選手の話、彼自身が偉大なのはもう疑いのないことですし、本当に素晴らしい、沖縄県民にとっても日本国民にとっても、あれ結構ね、世界のボクシング界も喜んでると思いますよ、比嘉さんの登場っていうのは。もうそうなんですけれども、やっぱり師匠である具志堅用高さんですね、もう今ね、本当そうなんですけど、うちの姪っ子とかに聞いても具志堅用高はお笑いの人なんですよ、ね、今の世代にとって。そうだろうね、はい、知る由もないよね。そうですね、いや僕だって具志堅用高が偉大だってさ、沖縄に来てさ、いろいろだからちゃんと具志堅用高の勉強してさ、はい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 、うん、やっぱこいつすごいんだみたいな、まあ、そうなんです、今ですね、うん、そう、もう今土屋さんがクリティカルにおっしゃったんですけど、いやでさ、だからもちろんこれで沖縄でさ、なんか帰ってきてイベントとか出ててもさ、まあ、基本的には、うん、まあね、ギャグみたいなキャラですよ。そうですね、だけどさ、やっぱ背負ってるなんかさ、歴史とかさ、うん、なんかオーラとかさ、やっぱやばいもんね。僕リアルタイムで見て、うん、マジで強かったですからね。本当ですか。子供の頃見てテレビで。ああそういうこと。リアルタイムで、テレビでね。現役の時ね。土屋さんもそうでしょ。いや僕はどうかな。いやすげえ強かったですよ、あの人。いや強かったんですよ、ね、はい、あの時のパウンドフォーパウンドっていうですね、うん、体重、ボクシングってすごく綿密に体重で分けられてるんですけども、それを全部統一した時に一番誰が強いのかっていう、お前夢みたいなあれですよ、漫画とかでよくあるような、どの格闘技が一番強いのかみたいな、漫画でね、決して叶うことはないんですけれど、具志堅用高はその当時パウンドフォーパウンドって言われたりもして、なるほどなるほどなるほど、
もう本当に強かった。あの人ね本当に強かったんですよ。いや本当にそうだって記録とかもすごいですし。すごいですね。でその平井子さんの遺伝子というか話というのはですね、具志堅用高さんとの師弟愛みたいなものも含めてですね、ドラマチックなんだよね。はい。でそうです、何でしたっけ、ワンも冠はしないんですね、僕も冠はしのようになりたい。冠はしというのは具志堅用高さんの異名だったんですね。そうですね、はい、あの沖縄の石垣島のあれは冠はして県県の鳥、市の鳥なんとかなのかな、まあだから、はい、象徴みたいな、象徴的なね、象徴的な、象徴的な、八重山象徴ですよね、なんですけれども、で具志堅用高さんはその異名を取っていた冠はしと呼ばれていたんですね。でそのワンモー冠はしナインっていうのは直訳すると、僕も冠はしになりたいと、うん、僕もまあこれは意訳になるんですが、うん、僕も師匠の具志堅用高さんのような偉大なボクサーになりたいんだと、うん、そういう気持ちが込められた非常に感動的な言葉だったわけですね。はい、あれちょっと僕泣きましたね、さすがに、あの、うん、そのストーリーも知っているので裏側に何があるのかっていうのを一応沖縄県民として知っていたので、うん、はい、非常に感動的であり、うん、で実はですね具志堅さんというものが、存在がですね、その当時、一番最初にチャンピオンになったのが、76年だと思うんですよ。だから復帰直後ですね、そのまさに沖縄県民というもののあり方みたいなのが問われている時にですね、復帰直後もそうだけど、だから海洋博直後だよね、むしろ。あ、そうですね、はい、なるほど。だから一番なんかさ復帰してさ何にもなかったじゃんみたいな、そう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 、マイナスばっかだよみたいな、沖縄ってしまった復帰、日本本土復帰したはいいけれど今後どうやっていくんだろうって時に、まあ海洋博博覧会があったりとかですね、でその時もうまさに背骨のような沖縄を背負う形で出てきたスーパースターというのが具志堅用高さんだったんですよ、うんうん、はい、もう僕ねこれはちょっと今話しながら思いましたけど、これは声に出していたいな、みんな調べるんだ具志堅用高のことを彼がどれだけ偉大か子供たちよみたいな、子供たち本当だよね、本当です、本当だよね、うん、すごいから、うん、そうなんですよ。石垣島とか行くとやっぱ英雄だもんね。いや英雄ですね。博物館、博物館もあるし、ブロンド像も2年ぐらい前にねできたしね。ブロンズ像ですね。ブロンズ像、あ、間違えた、ブロンズ像だ、ブロンズ像、はい、もうありますし、あれもすごいよね。そうですね。いやあれはですね、まあ日本の名門である競泳ジムというジムから、うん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 、あの時金平さんかな、会長が1000年に1人だっけな、100年に1人だか1000年に1人だかっていうので売り出したんですよ、うんうんうん、それぐらい具志堅用高さんは最初から期待されていてですね、もう高校時代から強かったらしいんですけど、はい、そうなんです。で彼は故郷の期待というか希望を、期待を一身に背負い、本当沖縄県全体の希望になったんですね。その、まあ、今だから76年ってことは彼がチャンピオンになってからもう40年以上経つわけですけれども、沖縄の発展にを語る上で具志堅用高さんの活躍っていうのは多分少なからず影響してるかと思いますね、はい、これは避けては通れない話題なんじゃないでしょうか、うん、確かに、ね、これちゃんとなんかもっと話されてもいいんじゃないかなと思いますね、うん、具志堅さん最近沖縄タイムズかなの方でロングインタビューを受けられてて、うんうん、あれも実にいい話だったので、多分どっかウェブで落ちてるかもしれないんで、もしよかったら、はい、皆さん探してみてください。いやそっか、話してみて思ったんですけど、具志堅さんの話もっとしたいですね。具志堅さん来てくれませんかね。まず比嘉さん呼んで、それでそのつながりで呼んでもらう。多分今どっちが呼びにくいかっていうと比嘉大吾さんの方が呼びにくいかもしれないですね。具志堅さんでもギャラ高そうじゃない。大丈夫か、まあ、具志堅さんギャラそこをなんとかね、そこをなんとか来てもらえないですかね。ゲーム長の力で的なね、はい、来てほしいよね、会いたいよ俺本当に。いや沖縄に住んでるのかな。住んでない、住んでない、住んでないよ、ね、はい、いやでもあったら俺目つぶれちゃうかもしれないよ保護すぎてまあそうっすよね、意味がわかるからね、うん、あと意外と、まあ、テレビ通りの人方らしいんですよ。うん、で意外とがっかりする可能性もありますけど散々上げといてやっぱ別に直接会うことはなかったなみたいなすごい、お年寄りがすごいですよね。伝説は伝説として、まあそうか、会わなければよかったっていうやつねっていう可能性もありますけどね。まあまあ、うん、はい、そうですね、そうです。でもね、あの具志堅さん割ともう沖縄県民っていうイメージのある、まあ、名前が具志堅なんでもちろんあれなんですが、まあ、特に今の若い世代っていうのは具志堅さんが
と沖縄を結びつけること自体もしかしたら難しくなっているかもしれないんですけれど、これ兄や総八さんにも言えるんですけれど、沖縄に住んでないとやっぱそうなってしまう部分は否めなくて、まあそれはしょうがないかなとはもちろん思いますが、彼ら自身はですね沖縄への愛が非常に深いんですね。そうだよね。なので、はい、再三申し上げますが、ぜひ具志堅さんの著書なり、著書も残っているんで、なり、ぜひ、あ、そうね、はい、あるね、ご覧になってみてはいかがと思います、はい。さあ、あとですね、ちょっとスポーツの話で言うと、とうとう宮里藍さんが引退宣言をされて、そっち、ま、そっちに話振るんだね。いやいや、いや別にいいんですよ。うん、はい。うん、そうなんです。まあね、沖縄県内では結構大きな、ね、ネタですからね、それはね。沖縄県内で日本全国で。そうですね。まだ若いですからね、本当に。34とかだっけ？うん、そうです。30前半ですね。まあ結構衝撃を受けましたよね。衝撃を受けたというか、あ、へえ引退するんだっていう感じにはなりましたよね。そうですね。まあ一つの時代をが終わりを告げるような、まあ、そうですね、まさに。はい、とはいえ最近また世界ジュニアでですね、久しぶりに沖縄からチャンピオンが出たんです。あ、言いましたね、はい、何さんでしたっけ。ごめんなさい、名前ちょっと僕も名前が結構若い、はい、高校生、中学生です。中学生か、中学生じゃないですか。確か中学生だと思います。あ、結構すごいよね、あれもね。あれすごいですね、世界チャンピオンだもんな、はい。けど宮里美香さんもなっていて、宮里美香以来っていうのが新聞とかで文字が踊るんですけど、結構それを考えると結構沖縄から世界チャンピオンポンポン出てる感じはあるんですよね。そうか、沖縄す、これは沖縄の凄さですよ、まあ、沖縄すごいってことなんですけど、まあ、はい、うん、なんかゴルフ大国でもあるんですよね。そうですよね、はい、うん、そうです。なるほど、はい、というわけで話題が移っていきますが、おお、あと10分、いや一番重要な話、じゃあ詰め込みますか最後に。まあ、一番重要な話というかですね、どれも重要ですよ、うん、まあまあもちろんそうですね、はい、なんですけれども、とうとうと言いますかですね、まあ本格着工してはいたんですが、辺野古の新基地ですね、移設と言いますか、新基地建設と言いますか、これは皆さんの判断にお任せしますが、が本格着工しております。今日も続行中、もちろん、うん、なわけですね。まあ、埋め立てが開始っていう、ね、埋め立てが開始されて、まあ、それが一番大きいですよね、はい、新しいフェーズに入ってきた感じなんですよね、うん、はい、まあ、それこそ、まあ、あれはコント言葉を失いますね、うん、失いますね。とにかく始めろっていう感じでね、もう見せつけろっていうところで、うん、一回埋め立ててまた戻すようなこととかもしてるみたいですかね、うん、とりあえずやってみたいな、うん、あんまり最後までそれやる必要ないようなことやったりとかして、うん、とにかく進めるっていうね、その姿勢を、ね、まあ、既成事実を作るような形ですね、うん、はい、ね、だからギリギリなんかまだね、あの要するに 着工って言っていいのかな、されてなかった、だから要するに埋め立てはまだ開始されてなかったところはさ、まだ、ね、まだ希望がちょっとあった感じはしたけども、うん、いやで別にまあじゃあ埋め立てが始まったからといって反対運動してる人たちもまだいらっしゃるわけで、あのそれに対、あのその方たちに対してあの何もあの傷つけることは僕は言いたくはないけれども、うんうん、でもあでもとうとう来てしまったかという ね、そうとうとう来てしまったかすごく大きくありますね、うん、最高裁の、ね、判決っていうのもありましたからね。そうですね、で先ほどその沖縄の未来なりを考えるときにですね、何をどうすればいいのかわからないっていう話があったんですが、もう辺野古も含め高江も含めなんですが、沖縄の基地問題に対峙するときにですね、なあどうすればいいんだろう、何を考えればいいのかさえちょっとわからなくなる、まさに言葉を失うじゃないですけれども、うん、ということが増えていてですね、まあこれははっきり申し上げましょうか、日本の政治に対する失望と同根ですよね、うんうん、そうだよね、はい、間違いないな、うん、それは似てる部分があるというか、だからあの延長上で、ね、やっぱりさ、だからそのいや、だからそれで言うとね、だから沖縄の人はほら要するに日本にね対してあのどういえばかな、あのこうさ要するにだから劣等感みたいなのを感じてるとか、ルサンチマン的なとこ、ね、でね、でもそれなんかもはやない感じするわけね、いやつまりもう、うんうん、いやだって日本なんかこんなん相手にしてても、うん、あの何も結局ならないわけであって、うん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 、でもしかし自分たちでもどうにもならない、ね、それはやっぱり国家権力は大変な力ではあるので、うんうん、いや一体何を敵にすればいいのかっていうね、そうですね、うんうん、だから、うん、その、ちょっと時間がないのでいろいろ端折って話しますが、やっぱり最近すごく感じるのはその基地問題に対して日本政府に対して日本人に対して
基本基地問題について恨み節を言ったってしょうがないじゃないか、うん、あるものあるものとして受け入れて、うん、そのなんかこれは別に沖縄被害者じゃないよみたいな言説がものすごく増えてきているわけですよ、うん、自分たちを被害者沖縄県民が被害者意識を持って、うん、そのあらゆる社会に対し、立ち向かっていくみたいなのって、うん、もう旧世代の遺跡みたいな考え方だみたいなことがあるわけですけれども、うん、一理あるでしょう、確かに一部、うんうん、ただですよ、うん、歴史的に背負わされてきたものとかですね、うん、傷跡とかっていうものを無視することにつながっては決していけません、うんうん、これは歴史のなかったものにしては絶対いけない、ないですからね、当然だよね、そこを、そこはそうなんですよね、そこをですね、ないまぜにして、うん、確かに沖縄が未来に向かうために未来志向っていう言葉はあんま僕は好きじゃないんですが、うん、未来に向かうためにですね、うん、その基地問題も含めたものとして考えることは必要でしょう、ただしその時に沖縄が受けた被害だったり、うん、傷だったりっていうのは無視していいものではないですから ね、まあ、当たり前ね、これは当たり前ですが、うん、違う話なんです、沖縄が発展するものと沖縄の基地問題を考えるっていうのは、うんうん、まさにそうだね、はい、うん、そこを一緒くたにしてしまい、うん、だから別に沖縄の未来に進む、あ、沖縄が未来に進むために日本と手を取り合おうよっていう時に手を取り合っていいんですよ、うん、基地問題のことを話しながら、うん、そうね、はい、うん、そこを勘違いしないようにしましょう、うん、ちょっとごめんなさい、そうだね、怒り口調になってしまったんですが、うん、でもなんかだからあともう一方ではだからなんていうのかな、いや沖縄の皆さん、もうちょっとちゃん、要するに、なんだ、いや、別にあなたたちも責任あるんですよ、言説っていうのが、はい、まことしやかに流通すると、そうですね、だからまあ、一理あるかもしれないけど、でもいや、一理ぐらい であって、せいぜい、はい、で、いや、部はむしろこっちにあるで、こっちって沖縄がいたって言ってるんだけど、うんうん、あるでしょっていうふうに思うのはね、だから、でもあともう一方で、あともう一方で、まあ、だからそうそう、要するにだから、僕はだから、なんだろう、だから、いや、沖縄の人たちも責任あるんですよってことに対しては、基本的にあまり組みしたくないと思っていて、うん、何にしたくないの、組みしたくない、あ、はいはいはい、それに乗ろうとは別にあまり思わないんだけどね、はい、でも、あともう一方で、いや、でも全部、要するに日本の責任ですっていうふうに言ってても、うんうんうん、で、日本人考えてくださいと、うんうんうん、言っても、どうやら日本人考えないらし、ないらしいということも、うんうん、そうですね、踏まえないと、これは物事動かないとっていうね、はい、はい、うん、そう。だね、これね、本当に悲しいことにね、興味ないんですよ、みんな。いや、ないですよ、うん、はい、ただ、この興味の失われ方っていうのは、まあ、マスコミ報道のあり方みたいなものも含めてですね、うん、僕らの発信、僕らの世代以上ですね、うん、の発信の仕方が間違っていたんじゃないかっていうのも、やっぱり少し考えてみる、立ち止まって考えてみる必要もあると思いますね、反旗中等だったりとか、そうだね、はい、うん、なんだろうな、見たくないものなんですよ、基本的には。見たくないものを見たくない形で見たくないのに見せられてきたっていうのが今の沖縄の基地問題になりつつあるので、だからやっぱりこれはそのじゃあどうやれば見てもらえるのかとか聞いてもらえるのかっていうのは少し考えてみてもいいんじゃないですか。でこういう話をするとまあ怒られるわけですよ、そのもうこっちが被害者なんだから、そのなんで目配せして自分らが譲らないといけないんだって上の世代には怒られる、で下の世代はそれをもうそんな態度だから聞けないんだよって聞いてもらえない、僕らは板挟みになるわけですけれども、頑張りましょう、はい、伝えるためにですね、はい、大人の放課後トークスレッドでももちろんそうなんですけれども、再三申し上げます、希望の話をしたいんですよ、もちろん、沖縄のために那覇のために何が必要でどうやれば良くなっていくんだろうかっていう話を今後も続けていくつもりです、一方で言わなければいけないことはちゃんとあるので、それも言い続けていきたいと思います。はい、メディアの役割っていうのがまさに問われてる時ですからね、僕らはまさに今最前線にいるわけであって、うん、こうやって喋る場があるっていうだけでももう責任を感じますし、話せる時はやっぱ話すべきだっていうのはすごく思いますよね、はい、まあ、そういうわけで、番組も終わりです、あと1分ちょいなんですけども、今日の感想をじゃあですね、せっかくなんで半年、ごめんなさい時間がなくて申し訳ないんですが、半年の総括みたいな地味なものも含めて30秒ずつぐらいで土屋さんの方からお願いします。僕9月いっぱいしか沖縄にいなくて、いや、また帰ってきますよ、来年の4月には、はい、そうなの、半年間ちょっといなくなるので初めて聞いた、マジで、それをあれ知らなかったですか？知らなかった。え、嘘？本当に。ごめん。まあとかあります。ちゃんと話しましょう。ちゃんと話しましょう。はい。そうですね。はい、でも番組が続いていきます。番組が続いていきます。人生も続いていきます。列車も続いていきます。僕ははい、まあ僕
が出たり出なかったりみたいなのあったんですけど、一応まあ島袋くんがいないときは代打で取れたらと思いますので、代打つかない方がいいのかな、まあ、頑張りますんで、ちょっとまた、まあ、違うカラーで話をしていきたいなと思って、そうですね、また聞いてくださったら嬉しいです、はい、よろしくお願いします、はい、今日は僕ちょっと意識的にですね光キャラを演じてみたんですけれどもね普段は気のいい島袋をはい、これからも楽しく明るくこの番組を続けていきたいと思いますので、半年経ちましたがまた次の半年も続けていけるように頑張りましょう、はいはい、というわけで大人の放課後トークスレッド今週はここまでです。また来週お会いしましょう。さようなら。さようなら。あれは誰なんだろう、あれは誰なんだろう、それは君さ、君の心の森に住んでる、とても傷つきやすい優しい妖精さ、素敵な友達さ。